モスクワへのドローン攻撃が露呈したロシア防空システムの間抜けな弱点。自分より高いところを飛ぶものしか撃墜できないのに、パーンツリはプーチンをはじめとする要人艇や中央官庁の屋上に設置されている。7月24日、ウクライナのドローンがロシアの首都モスクワを攻撃。これによってロシアの防空システムに重大な欠陥があることが露呈したとウクライナのある軍当局者は指摘した。ロシア政府は24日、首都モスクワがウクライナのドローン2機の攻撃を受けたと発表。ロシア国防省の建物の近くと商業ビルに被害をもたらしたと明らかにした。モスクワのセルゲイ・ソビャーニン市長によれば、この攻撃で犠牲者は出ていない。ウクライナはロシアに占領された土地を奪還するために反転攻勢を展開している。2機のドローンがロシア国防省を標的にしていたのかどうかは分かっていない。ウクライナ国防省情報総局のアンドレイ・ユソフ報道官は、今後も反転攻勢を続け、その規模を拡大していくつもりだと宣言しているが、ウクライナ政府は今回のモスクワ攻撃について公式なコメントは行っていない。だがロシア政府は、モスクワへのドローン攻撃はウクライナによるテロ攻撃だと非難している。今回の攻撃ではロシアの防空システムの欠陥が露呈したとみられている。ウクライナ空軍のユーリー・イーナット報道官は24日、ドローンが攻撃した標的の一つから約300メートル離れたところにあるロシア国防省の庁舎屋上に設置されている対空ミサイルシステムパーンツリがドローンを撃墜できなかったと指摘した。上方向の物体しか撃墜できない。イーナットはパーンツリが撃墜できるのは水平方向より上にある物体だけであり、より低いところを飛行している物体は撃墜できないと説明。そのためパーンツリだけではモスクワ中心部の防空は不可能だと述べた。丘の上の戦車に低空からドローンが近づいたらどう撃墜するのか興味がある。この建物、ロシア国防省の庁舎の屋上に設置されている防空システムは上から来るものを撃墜するように作られているため、ビルより低いところを飛行している物体を撃墜することはできない。なんだか奇妙な防空システムだ。アメリカ出資のラジオフリーヨーロッパ、ラジオリバティ、ロシア語サービスのマーク・クルトフ記者によれば、7月に入ってから撮影された複数の写真からは、撮影時点でロシア国防省の庁舎屋上にパーンツリが設置されたままであることが確認できる。この件について本紙はロシア国防省にメールでコメントを求めたが、返答はなかった。パーンツリは2022年末にウクライナがロシア領内の標的に向けたドローン攻撃を成功させたために、モスクワ攻撃の場合の防空に懸念の声が浮上。2023年1月に設置されたシステムだ。ソーシャルメディア上では、今年に入ってからロシア政府の主要機関の庁舎屋上にパーンツリが設置されている様子を捉えた画像が拡散された。本紙は過去に超長距離地対空ミサイルシステム S-400 などその他のシステムの方が高い火力を持つ可能性があるものの、パーンツリの方が都市部に設置するのに向いていると報じた。パーンツリはその他の防空システムよりも近距離の標的に使うように作られており、対空機関砲と約 7km 圏内に入った地対空ミサイルや最大 20km 圏内の
戦術航空機を迎撃できるミサイルが装備されている。ロシアのウラジーミル・プーチン大統領の邸宅近くにも防空システムパーンツリ S-1 が配備されている。だが思わぬ弱点があったわけだ。反転攻勢の遅れ認める。ウクライナ国防省米 CNN。 ウクライナのレズニコフ国防相はロシアによる侵攻への反転攻勢が思惑通りに進まず前進に遅れが生じていると認めた。ただ停滞は想定内で憂慮していないとも強調した。米 CNN テレビ電子版が24日伝えた。ウクライナを支援する西側諸国は6月に始まった反転攻勢後も戦況が膠着していることに焦燥感を強めている。戦局の打開が遅れている理由としてレズニコフ氏は防空上の問題や長距離に及ぶ戦線、ロシア軍部隊の規模の大きさなどを指摘。ロシア軍がウクライナ南部に敷設した地雷の撤去にも手間取り、敵陣突破が極めて困難だという。レズニコフ氏は、これは戦争だ、コンピューターゲームではないとした上で、反転攻勢が一つ残らず迅速でなければならないというのは誤った考えだと主張した。ロシア、ドナウ川の穀物倉庫を攻撃、ルーマニアの対岸。ウクライナ南部のドナウ川沿いの港で24日、ロシアのドローン、無人機による攻撃があり、穀物貯蔵施設が破壊された。現地当局が発表した。破壊された施設は、北大西洋条約機構 NATO 加盟国のルーマニアからドナウ川を挟んだだけの至近距離にある。当局によると、4人が負傷し、うち1人は重傷だという。ロシアは今月17日、ウクライナが黒海経由で小麦やトウモロコシなどを輸出できるようにする協定から離脱した。そのため、ドナウ川はウクライナにとって重要な輸出ルートになっている。黒海の港湾都市オデーサも毎晩のように攻撃を受けており、穀物倉庫が破壊されている。当局によると、この1週間で6万トン以上の穀物が被害を受けている。穀物の世界市場では、ロシアが輸出協定から離脱してから1日のうちに穀物価格が 8% 上昇した。協定の破棄を受け、ロシアはウクライナの港湾に対する攻撃を再開させている。オデーサ州のオレフ・キペル知事は、州内のドナウ川のレニ港とイズマイル港がロシアによって4時間にわたってイラン製ドローンで攻撃されたと自らのテレグラムチャンネルで明らかにした。穀物の貯蔵施設が破壊されたという。別の現地当局者らは倉庫3棟が爆撃されたとしている。キペル氏によると攻撃してきたドローン約15機のうち3機を防空網で破壊したという。ルーマニアのクラウス・ヨハニス大統領は同国に非常に近い場所で攻撃があったとツイッターで非難。最近の状況悪化は国会の安全保障に深刻なリスクをもたらす。ウクライナの穀物輸送とひいては世界の食料安全保障にもさらなる影響を及ぼすとした。ルーマニアのメディアは、ドナウ川の対岸で兵士らが明るい光を見たり、ドローンが接近する音や爆発音を聞いたりしたと報じた。ジャーナリストの一人は、ウクライナでの戦争が始まって以来、ルーマニアに最も近い攻撃だったと伝えた。レニは、ドナウ川を挟んでルーマニアから約200メートル、同国の港湾都市ガラツィからは、約10キロメートルの距離にある。別ルートで輸出しているが、ロシアがウクライナを侵攻して以来、ドナウ川やウクライナからポーランドやルーマニアなど近隣各国に伸びる道路や鉄路は
輸出ルートとして使われてきた。川を通って輸出された穀物は昨年200万トンに上った。前年は60万トンだった。しかしこれらのルートで運べる量はウクライナの本来の輸出量のごく一部でしかない。また海上輸送に比べ物流コストがはるかに高い。東欧を経由する輸出は近隣諸国の農家の怒りを買っている。ウクライナの穀物が市場にあふれ価格を引き下げているからだ。ロシアのウラジーミル・プーチン大統領はウクライナから穀物を輸入していたアフリカ諸国に対し、ロシアが商業ベースでも無償ベースでもウクライナの穀物を代替できるとしている。モスクワでは今週、ロシア・アフリカ首脳会議が予定されている。ウクライナは世界7位の小麦輸出国で、欧州の穀倉地帯と呼ばれる。国土の 71% を農地が占めている。